TRA チャンネル。タロットリーダー協会のマリンこと吉永マリコです。今日はもうすぐハロウィンということで、今年のハロウィン誰とどう過ごすというテーマで五択タロットをやってみたいと思います。今月宣言が解除されたとはいえ、やはり例年通りにはいかないという今年のハロウィン。でも今年はハロウィンが日曜日。さてどう過ごしましょうということで、タロットに聞いてみたいと思います。それではどうぞ。今回は可愛いハロウィンタロットでやっていきます。まずは人物カード16枚から誰と、そしてダイアルカナ22枚からどう過ごすで引いていきますよ。こちらの5つの組み合わせから気になるものを直感で1つ選んでください。上から1,2,3,4,5 となります。カードは決まりましたか？それでは一つずつ見ていきましょう。まずは1のカードを選んだ方はこちら。カップのページと17星のカードです。年下の優しい人、もしくは甘えん坊さんと一緒に過ごしましょう。お子さんがいるならお子さんとでもいいですね。ロマンチックに過ごすといいかもしれません。夢を語り合ったり、もし仮装をするなら憧れのプリンセスなどになってみたり、仮装じゃなくてもお料理に何かハロウィンっぽい感じを加えてもいいですよ。とにかくいつもの日常とは違った日にしてみてくださいね。次に2のカードを選んだ人はこちら。ワンドのページと6恋人のカードです。いつもワクワクと少年の心を忘れないというような人は周りにいますか？もしくはいつもあなたに素敵なメッセージを運んできてくれるような人、そんな人と過ごしましょう。そんな人となら、きっとワクワクと楽しい時間が過ごせそうですよ。あなたとの相性もバッチリなようです。ちょっとした遊び心を加えてみてもいいかもしれませんね。きっと楽しいハロウィンが過ごせそうです。次に3のカードを選んだ人はこちら。ワンドのナイトと2女教皇です。勢いのあるあなたをいつも引っ張っていってくれるような人は周りにいますか？今年はそんな人とちょっと知的なハロウィンを過ごしましょう。ハロウィンの歴史なんかを調べてみるのもいいかもしれませんね。もしくはもうハロウィンとは関係なく過ごすのもいいかもしれません。もしも仮装をするならば、ちょっと知性的な知的なイメージの仮装を楽しんでみてくださいね。そして4のカードを選んだ人はこちら。ワンドのクイーンと20審判です。力強くいつも堂々としていて、明るく豪快な人と、今までやってみたかったことを思い切ってやってみましょう。仮装をしたことがない人は思い切って仮装をしてみるのもいいかも。昔なってみたかったものに、この機会になってみてはいかがでしょうか。新たな自分が発見できるかもしれませんよ。またはハロウィンクッキングに挑戦するなど、昔から一度やってみたいなぁと思うことがあったら、ぜひやってみてくださいね。
最後に5のカードを選んだ人はこちら、ソードのページと3女帝です。クールで頭の切れる人、もしくはちょっと用心深い人は周りにいませんか？あなたよりも若い人、お子さんかもしれませんね。そんな人と一緒に愛情たっぷりな日を過ごしましょう。おいしいものを食べたり、大好きな服を着たり、居心地のいい場所に行ったり、あなたが心から満足できるような一日を過ごしてくださいね。はい、いかがでしたか？今回は人物カードではキングのカードが1枚も出なかったり、スートで言うとコインのカードが1枚も出なかったりしました。ということは、地に足をつけてとか、あとは人で言うとどっしりと構えた人ではないという感じでしょうか。年上の人よりも年下の人、もしくは年下っぽい感じの人と過ごすのがおすすめなのかもしれませんね。日曜日だし、お子さんのいる方はお子さんと一緒にという感じでしょうか。とにかくこのカードからのメッセージを参考に、楽しいハロウィンをお過ごしくださいね。それでは今日の DRA チャンネルはここまでです。最後までご視聴いただきましてありがとうございます。もし気に入っていただけましたら、高評価ボタンを、そしてチャンネル登録もよろしくお願いいたします。本日の担当は TRA のマリンがお送りいたしました。それではまた、ごきげんよう。